台風19号で水に浸かり、別の学校に間借りしていた福島県郡山市の小学校がおよそ1ヶ月半ぶりに本来の校舎で授業を再開しました。自分の教室に戻ってきて、懐かしいなって思って、安心して過ごせるなって思いました。やっと我らが学園に帰ってきました。一緒に一生懸命みんなでやっていきましょう。郡山市の小泉小学校は10月の台風19号で水に浸かり、先週までは別の学校の校舎を間借りしていました。